皆さんこんにちは。パーソナルファッションスタイリストの三好凛花です。すっかりなんか肌寒くなりましたよね。ずっと半袖を着ていて T シャツ1枚だったのに、いきなりなんか上に羽織が必要な、そのぐらいの気温になってまいりました。本日は前回購入したユニクロ U のアイテム、これの着回しコーデをご紹介したいと思います。実は今週急に寒くなって、私はあのデニムロングシャツワンピースをもう2回も着てしまいました。このシャツワンピースは1枚で着ることもできるし、羽織でも着ることができるって確か前回ご紹介したと思います。こういう旬のトレンドアイテムっていうのは、もう今のシーズンでどれだけ着るかで価値が変わってくるんですよね。洋服の価値って、その商品そのもの、それが上質なこととかデザインとか品質、そういったものも非常に大事なんですけれども、何よりも着る人が楽しみながら、そしてその期間に何回着たか、そういったものもお洋服の価値として非常に大事になってまいります。本日はそのデニムロングショーツワンピース、それの実際コーディネートを撮影しましたので、それをご紹介してまいりますね。では本日のアイテムを改めてご紹介いたします。こちらになります。ユニクロ U のデニムロングシャツワンピースです。4,990円。実はこのシャツワンピース、あの9月25日現在のデータなんですけれども、ネットの方では XS とそれから XL、XXL、 ちょっと特殊サイズの数の少ないものに関してはもうすでに売り切れていました。意外とですね、デザイン性が高い割には人気もある商品みたいです。これをね、選んだ理由なんかは前回の動画をご覧になっていただければと思いますけれども、私自身もこのシャツワンピース本当に買ってよかったなってとっても思っています。まずワンピースとしての着こなしをご紹介したいと思います。今週一番初めに着たのがこんな感じです。プチスカーフを棒みたいな感じでここに肩結びして、そしてオックスフォードシューズを靴下合わせで履いてみました。お洋服自体はね、デザイン性の高いモードなタイプのものなんですけれども、シャツワンピースっていうことでちょっとトラディショナルな感じ、それで着こなしてみました。こういう形で着こなしたのと、あとね、今回はそんなに寒くなかったんで靴下で合わせてみましたけれども、もう少し寒くなったらタイツに変えようかなと思っています。でこれに合わせる場合のタイツの色はネイビーか、それか黒かどっちかでいいかなと思っています。例えばこのコーディネートでオックスフォードシューズをブラウンにしてもすごく素敵だと思います。その場合はネイビーのタイツとか、それからブラウン焦げ茶のタイツとか、そういう風に変えていただければいいかなと思います。そしてワンピースの着こなしでもカジュアルな感じで着ることもできます。こちらの感じはワンピースだけどレギンスを合わせることでちょっとカジュアルダウンした感じになっています。これもロングシャツ型なので、ロングシャツにね、こういうレギンス合わせって皆さんももしかしたらやったことあるかもしれません。そういう形でレギンスを合わせて、それでこちらはで、スニーカーではありません、ペタンコ の、 ミュールを合わせてますけれども、スニーカーでお召しになっていただいても大丈夫です。シャツワンピースの着こなしなので、カジュアルに本当にスポーティーに休日着にお召しになっていただくのもいいと思います。私が一番やりたいなと思ってるワンピースの着こなしがブーツ合わせです。もうそろそろショートブーツだったら履いてもいいかなと思うんですけれども、こんな感じで前回の動画にも紹介したロングブーツを合わせて着るのもいいかなと思っています。
こちらはここのところにあの水玉の黒に白のドットの以前の動画で紹介した GU の水玉のプチスカーフです。こちらをここに巻いて、それでドットが白なのでそれにリンクさせて、あえて白のブーツを履いてみました。もちろん皆さんがお手持ちで黒のブーツだったら黒でもよろしいと思います。そしてさらに寒くなった時、そんな時は中にタートルを着てみるのもいいかなと思っています。その場合ここに白いタートルのネックが出ますよね。その部分と腕をこう託し上げて、この部分にもそのニットの白を出して、少しこう抜け感、あのきっちりかっちり着るのではなくてラフに着崩した感じで着るのもいいかなと思ってます。白分量が増えることで明るい感じにもなります。そしてこれにもちろん黒のブーツとかブラウンのブーツなんかでもいいんですけれども、私は白を持っているので白ですっきりとしたちょっと明るい感じに合わせてみました。もうちょっと寒くなったらね、こういう着こなしを早くしたいなと思います。そして羽織としての着こなしをご紹介してまいります。羽織としてっていうとどうやっていいのかなってイメージがつかない方もいらっしゃると思いますが、軽いデニムのコートとして考えていただければいいと思います。トレンチコート代わりとか、そんな感じで考えてみてください。こちらはですね、ロゴ T に前回購入したユニクロ U のツイルワイドパンツ、これを合わせて上に羽織ってみました。どっちかっていうとシャツをデニムシャツを合わせてるようなそんな感じです。カジュアルな感じのコーディネートだったので、ミュールとそれからバッグをヒョウ柄にして少しアクセントにしています。アクセントがロゴ T のゴールドとヒョウ柄のベージュ系というか黄色っぽい色がリンクしているので、そんなにこれだとごちゃごちゃならないと思います。もちろん真っ白の T シャツでもいいですし、例えばさっきの白のタートルなんかにトップスをインナーを変えていただいてもよろしいと思います。あと薄手のベージュ、そんな感じのニットでも大丈夫ですね。次の羽織としての着こなしは、皆さんがお手持ちのアイテムでもしかしたら応用できるかもしれません。こちらの感じで白い T シャツとそれから黒のワイドパンツ、これを合わせてみました。こんな感じでこう普通にシンプルにコーディネートした場合、なんかあの手抜き感が出てしまうことがあるんですね。手抜き感があるように見えないようにアクセサリーをきちんとつけることをお勧めいたします。こちらはシルバーのアクセサリーで統一しています。シルバーのピアスとそれからリング、そしてバングル、こんな感じで色はシルバーだったらシルバー、もしイエローベースの方なんかだったらゴールド系、そういう風に合わせていただいてもいいです。こういう風にこう本当にベーシックな、そしてシンプルなアイテムでカジュアルなコーディネートをするときに、アクセサリーをつけるかつけないかで私たちの大人世代って印象ってとっても変わってしまうんですね。ぜひアクセサリーもカジュアルなコーデにつけるように意識してみてください。そして羽織としてのコーディネートで同じカジュアルでもちょっとフレンチカジュアル、そんな感じの印象になるのがこちらです。ボーダー T シャツ、こちらに色の濃いデニム、どちらかというとあのロングシャツワンピースに近いような色の細身のデニムを組み合わせてます。もちろんデニムで色を差をつけても OK です。で、色がネイビーと白、そしてパンプスの赤、白、赤、ネイビーの3色のトリコロールでまとめています。赤いパンプスがねとってもポイントになってますけど、もちろんこれバレーシューズとかでもいいと思います。で、もしバッグを持つとしたら、この中のネイビーか白か赤、
ネイビーはワンピースとそれからデニムっていう風に分量が非常に多くなってますので、少し軽快なアクセントをつけるには白か赤のバッグをお使いになるといいかなと思います。ユニクロのロングシャツワンピース、これはワンピースとして販売されていますけれども、別にどんな着こなしにするかその型にとらわれる必要はありません。せっかくもう涼しくなっちゃったんで、購入された方はどんどん着て、デニムならではの色落ちとかそれから柔らかい感じが出るようにお召しになっていただければいいかなと思います。あとですね、一番初めにも申し上げましたけど、プチプラのトレンドアイテムっていうのは旬が過ぎるとなんかちょっとイマイチな印象になってしまいます。もちろん自分自身が飽きるっていうのもあるし、時代の流れで見る目が変わるっていうのもあるんですね。で、非常にこのシャツワンピースのこのふんわりしたお袖っていうのは、襟付きでふんわりしたお袖のアイテムっていろんなところで今たくさん出てるんですね。ブラウスとかでも出てますし、シャツとかでも出ています。ですので、こう今流行しているものは今ガンガン着ないと賞味期限が思ってるより短い、そういう点を考えていただいて、いろんな着こなしをぜひ今やっていただきたいなと思います。本日も最後までお付き合いいただきましてどうもありがとうございました。こちらのリンカチャンネルでは、働く大人の女性のためのファッション情報、商品紹介、本日のようなチープに見えない大人のプチプラカジュアルの着こなし方、そして甘辛ミックスコーデなどをご紹介しています。本日の動画が皆さんのお役に立てましたら、ぜひチャンネル登録をお願いします。またご紹介したアイテムを購入した場合、ぜひコメント欄に購入したよとか書いていただけると嬉しいです。本日もどうもありがとうございました。